ターボプラスツインエンジンという禁断のハイブリッド構想。かつて F1 にはエンジンを2つ積む構想や試作車が本当に存在した。1機では得られない出力を2機で実現しようとしたが、重量と複雑性が常識を超えていた。実戦には投入されなかったが、